今回は、アメリカの一日の食事再現してみたいっぱい食べるよ。いっぱい食べますね。いっぱい食べるよ。今回は、アメリカの一般的な朝、昼、晩のご飯を、K に準備してもらいました。はい。正直、いろいろあるんだけど、うん、なんか K が思い浮かべるっていうか、なんか K の友達とかがよく食べてるって聞いてるものを、うん、ちょっと一日にギュッと詰めて出してみます。まあ、あるもんね、いろいろね。日本でもさ、朝昼晩って言われたら、なんとなく想像つくけど、これも食べるし、あれも食べるしってある。そうそう、そんな感じなので、うん、まあ、必ずしもじゃないけど、うん、でもよく食べられてるもの、うんうん、メジャーなものをね、うん、今日用意したということで、朝からやっていきましょう。一品目、ベーグル。ベーグルってようじゃないよ、これ。朝これ食うの。ブレックファストベーグル。なんか何入ってるのこれ。クリームチーズ、レタス、アボカド、ベーコン、うん、卵、なんかちょっとマスタードソースかけてみた。あのソースはもう人それぞれなんだけど、あのベーグルそのまんまっていうか、うん、クリームチーズだけで食べる人もいるし、なんか挟んで食べるし、うん、お昼にする人もいる。けど、今日はブレックファストって朝ごはんによく食べるこう卵とベーコンを中に挟んだブレックファスト。なるほどね。こんなん食うんだ。うん。朝から結構これ食べてる。いや、多いなぁ。じゃあどうぞ一口目。あ、K からでいい。もちろん。いやー、でもこれね、作っておきながら美味しそうって思ってた。楽しみだった。うん、楽しみだったこれ。うま。幸せ。うん。あれながらうまくいったわ。あ、本当？アメリカっぽい味してる？本当はベーコンがカリカリだったら。ああ、なるほどね。日本と違うもんね。そう。ベーコンの種類が違うから。うんうんうん。だったらよかったんだ、もっとね。うん、まあとりあえず私もいただきます。だからアメリカだと、うん、ベーコンの塩味がもっと効くと思う。うまい。でも美味しいよね。うん、あ、俺これ好き。美味しいでしょ。うん、で私ベーグルいろんなの挟むも美味しいんだけど、うんうん、特に本当はおすすめなのがクリームチーズとアボカドとスモークサーモン、うん、超うまい。その時はベーコンも入れるの？ベーコンあんまり入れないかな、スモークサーモン入れる時は。でもね、あ、なるほどね、ベーコンの塩味もって聞いててもいいかも。確かにそう、ちょっと思った。それは思う。あ、美味しい。これ美味しいよね、うん、大好き。おすすめです。これやってみてください。卵がね、いいんだよね、うん、半熟で。食べた麺は汚いからあんま見せられないけど、半熟でいいんですよ、卵が。あ、落ちる。うん、うまい。おいしい。うん、でもこれ一人分でしょ。うん、まあでも、小食な人は半分とか、うん、結構ベーグル屋さんでも半分で売ってたりする。あ、そうなんだ。ハーフサイズみたいな。で、こういうほんと専門店とか結構多くて、うん、朝ごはんに買いに行って、うん、もう家で食べるとかっていう人も多いし。あ、マジか。これでもいいな。朝ごはん、これ幸せかも。うん。私、そう、だからアメリカでインターン行った時に、うん、こういう感じで、ちょっと朝ごはん買ってきて、って言って、頼まれて、お店行って、いろんな種類のベーグルありすぎて、もうめっちゃ、ベーグルの種類もいっぱいあって。こっちのね。そう、ベーグル自体の。もう、めっちゃ迷う。へぇー。で、なんか、その作り方とかも、ベーグルを焼きますかとか、焼かないでとか、なんかもういろいろ。オーダーメイドですね。そう、いろいろオーダーメイドできるから、すんごいめっちゃ迷って、もうだからおすすめでやって、もうめっちゃ美味しかった。うんうん、そう。あんまり日本でね、こうサンドイッチになってるの見たことないなって思って。ないね。うん。美味しい、すごく。ね。ちょっとやってみてください、皆さんも。これめちゃくちゃ美味しい。ぜひぜひ。うん。お昼ご飯は、こちら！ホットドッグと、ナゲットと、ポテト。ポテト。まあ、正直、一個ずつでも全然。食べる。結構なんていうの、ナゲットとポテトだけだったりとか、うんうん、ホットドッグとポテトだけだったりとか、ホットドッグだけでも結構お昼としては食べるんだけど、なんか今日はね、いくつかちょっと置いて再現っていう感じで。まあでもさすがのジャンキーさよね。おう。もうめっちゃよく食べてた。へー。やっぱ友達ん家でそれこそパーティーとか行ったりとか、うんうんうん、誕生日会とかっていう時もよくホットドッグ振る舞われる。いいね。で、日本とかだと結構レリッシュって言って、あの、ちっちゃく刻んだピクルスなんですけど、はいはいはい、あの、生とか大苦戦してね。そうそうそう。それも入れるし、うん、もしくはこのままピクルスバーンって入れるところも結構多い。そうなんだ。で、私は歯ごたえがいいからこれ結構好きで、うんうんうん、今回ちょっとアメリカっぽいピクルス、アメリカ産のピクルスを入れたので、うんうん、ほんとちょっとアメリカの味にちょっと近いと思います。ちょっと食べてみて。いいですか？うん、久しぶり。うまっ。硬いんだ。喋れない。
突っ込みすぎて喋れないんかい。冷蔵庫に突っ込んだらちょっと硬くなってシンプルに K のミス。いただきます。うんうん、ピクルスがうまい。いいでしょ、うん、ピクルス、うん、食感めっちゃいい。玉ねぎ入れたりとか、うん、チリソースかけたりとか、うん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 、チーズかけたりとか、うん、いろんなパターンがね、いろんなパターンあっていろんな種類だから、アメリカ行くとホットドッグってこう一種類じゃなくていろんな種類試せるんですよ。なるほどね、まあ、こっちはね安定だろうから。ポテトはね、うん、あー美味しい。あ、でもケチャップだけじゃなくてバーベキューソース使うことも多い。あーそうだね、日本だとポテトだってねケチャップってイメージすごいあるけど、もうナゲットとかにバーベキューソースがすごい定番。でこれゲットするにはマック行くしかないの、ね、日本だとなかなかね、うん、あ、ちっちゃいのいっぱいもらった。あとはカルディとかコストコとか、うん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 、最近たまにスーパーでも売ってる。うーん、たまに見るバーベキューソース、めっちゃ好き。アメリカだとバーベキューソースはもう一般的に売ってるもの。売ってなかったらやばい。そもそも、うん、怒られるレベル、うん、なんかなんでないみたいな。暴動起きる。暴動は起きないけど、多分閉まるよ、完全。マジか。うん。そんな。醤油がないみたいなもんだよ。いや、別に醤油なくても閉まりはしないだろう。え、でもスーパーに醤油なかったらさ、行かなくない？そんなことないよ、別に。そんなことないよ。全部いっぱいあるじゃん。じゃあ閉まんないか。盛りすぎました。おいしい。ああ、なんかもうしょっぺや、口の中が。まあ、野菜っぽい野菜はなんかやっと出てきたね、ポテトとピクルス。お野菜ですか、ね、お野菜ですね。ちなみにケチャップもお野菜だろ。アメリカだとトマトでできてる。何そのデブの理論みたいな。サンドウィッチマンのゼロカロリー理論みたいなさ。アメリカやっぱあるの、そういうの。言ってる人見たことある。ゼロカロリー理論知ってる。こういうポテト取って揚げてカロリー飛んでるからゼロカロリー理論。アメリカ人思ってる思ってる。リアルに思ってる。自然思ってる。いや、三品。それで夕飯な。夕食。夕食タイムです。すごいね。と、クラムチャウダースープと。うん、もうこっちからだろ、まず。これすげえじゃねえかよ。どっちこっちだろ、まずは。やばくない？これ。これ夕飯で食べるんだ。え、これさ、クリスマスとか、そういう期間で食べるとかじゃないんだ。じゃない。もう一年中売ってる。そうなんだ。だから逆にアメリカ人別にローストチキンって、うん、なんかクリスマスだから食べるってイメージない。そうなんだ。うん、全然、だからクリスマスに出てきてもびっくりしないけど、うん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 、でクリスマスだから食べるってことはしない。ない。好きなんだ。一年中売ってる。で、日本だとコストコでしか売ってないんだけど、うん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 、アメリカだと、もうスーパー大体どこにでもある。へぇー。じゃあこれがさ、スーパー売ってなかったらスーパー潰れる？潰れない。これは潰れはしないと思うけど。でもほんとどこのスーパー行っても売ってる。なんか回して焼いてるところが見 え,、はいはいはい、見えるの。あ、いいね。だからもうちっちゃい頃からなんか通ると、うん、食べたいってなる。へぇー。すっごいいい匂いするし、そうなんか、うわーって見に行っちゃう。へぇー、そういう感じなんだね、こいつらは。そう、うん。結構友達とかに電話して話聞いたりするんだけど、うん、結構一人暮らしとかでもこれ買って食べる。マジ一人暮らしでこれ行くの？そう、でも何日かに分けて食べる。あ、さすがに？そう。あ、よかったよかった。で、最後。全部行くわけじゃないんだね。そう、うん。で、最後骨をスープにしたりとか。あ、そこまでやるんだ。そうそうそう、とかもする。あ、美味しそう。なので、一、うん、人暮らしでも実は便利。なるほどね。もう、じゃ捨てる場所がないみたいな感じなんだ。そうそう、最後、あの、サンドイッチにして食べたりとかもするし、うん、なるほどね、万能。でも日本のあのね、冷蔵庫になかなか入らない。確かにでかすぎるとなかなか入らないけど、アメリカだと結構一般的にもう普通にご飯で出てくるし、普通にもうみんな買う感じ、うんうん、なるほどね。じゃあ早速じゃあ食べてみましょうか。はい。あなたやってたんじゃないの？私はやってない、マミーがやってる。全部マミーでね。Kはだってね、アメリカ住んでた時小学生だから、小学生でねチキン切らないよ。あ、ちなみにチキン、うん、切るの英語でなんていうか知ってる？カットチキン。違う、カーブチキン。カーブ？カーブするの。へぇー。本当はカーブっていうのはなんか掘るみたいなっていう時に使うんだけど、うんうんうん、チキンの時はカーブを使います。へぇー、そうなの。どうぞ。じゃあそれを食べましょうか。いただきましょう。手汚れちゃった。いただきます。久しぶり。あ、本当ね。そもそも久しぶり。うん、やわらかい。あ、さすがだね。うん、ね、柔らかくてジューシー で、うん、で味もねしっかりついてて、でもねこれは味濃すぎない。
うんうんうん、あ、美味しい、ちょうどいいわ。ちょうどいいね、うん、コストコのやつはやっぱアメリカと一緒なんだ、大体。なんかどこのお店っていうかスーパーとか行っても、うん、こんな感じの味付けが多い。なんかちょっと違ったりするけど、うん、場所によって、うんうん、大体こういう感じ。味とかもね、味とかもこう焼き具合とかもこれくらいな感じ。なるほどね。スープいきましょう。スープ、これは何ですか。そっち食おうとしてるんです。お腹すいちゃった。これスープ、クラムチャウダーは結構定番で。これはクラムチャウダー。クラムチャウダー結構夕飯で出てくるの。うん、結構出てくる。でも缶で、うん、売ってるのを、あー、ボコってやってスープ、そうっていうのが多い。なるほどね。いただきます。うん、うまっ。水分つってもこれもどうせしょっぱいんでしょ。しょっぱいよ。うまっ。なんかでも心あった頭、うん、なんかうわ、アメリカ思い出すわ。あ、ほんと。なんかこのチキンと、うん、スープと、いやもう今日食べたものやばいわ。野菜が欲しいわ、野菜が。なんかここにサラダとかもあったりする。うん、ああ、あるんだね。うん、人によって。ないところもある。あの、ここでマッシュとポテトとか出してくれるとか。なるほどね。でもさ、めっちゃ栄養偏る。偏る。偏るじゃん。どうすんの？なんか何もしないの？そうでもない。あ、そうでもないんだ。まあ全員じゃないけど、もちろん、うん、結構サプリ飲む人多い。あー、そっちで補うんだ。そうで、結構子供の頃からサプリ飲む人多くて、だアメリカだと結構友達とかが、うん、飴のサプリとか。飴のサプリ。そうなん、サプリなんだけど飴状とか、うん、なんかラムネみたいなとか。え、美味しそうじゃん。あとグミとか。グミのサプリ。そう、それがお弁当に入ってたりとか。マジか。朝食べてから来るとかっていうのも全然あるし、で大人も結構サプリ取る人多い。あ、そうなんだ。あ、確かにアメリカのドラマとか見ると、うん、サプリの前でさ、なんか買ってるシーンとかあるよね。バコバコバコみたいな。そうそう、あれじゃあ結構一般的にみんなそういう感じなんだ。特にね、健康とか気にしてる人ね、買うっていうか使う人多い。で、うん、今日も、うん、もうアメリカのご飯再現なので、うん、サプリも含めて。サプリも含めてね。再現。結構一種類じゃなくて、うん、何種類かやっぱりその偏っちゃうから、うんうんうん、補うために何種類か飲むって言ったりする人多いんだけど、今回はこの3つのサプリをちょっと使っていきたいと思います。はい、で全部あのネイチャーガンさんの提供で、ありがとうございます。で、まず、いわゆるマルチビタミン。うんうんうん。これは一般的なね。一般的に。マルチビタミンなんだ。うん。いろんなブランドも出してるような、うんうんうん、マルチビタミンなんだけど、やっぱりビタミンのね、呼吸大事よね。なんだそれ。大事だよね。まあ大事ではあるよね。ある程度補えるからね、これもね。うん。と、うん、いうことで、まずこれを結構飲む人が多いので、これと、うん、あと次に、これがちょっとね、うん、変わってるんだけど、はいはい、CBD グミ。おお、CBD。そう、かなり有名な。カンナビジ、カンナビ知らんだろ、お前。カンナビジオールですよ、CBD って。そうなんだ。ちなみに、CBD って何か知ってる？知らない。あなた、提供受けてるじゃないんですか。いや、でも、体にいいやつ。体にいいっていうか、CBD ってあれなんだよね、麻なんだよ。麻の一部なの、抽出した一部だから、うんうん、なんかちょっと怪しげなんだけど、全然そんなことなくて、飲むと睡眠の質とか上がったり。あ、めっちゃありがたい。そう、落ち込んだりするんじゃないか、テンション下がって、うん、でそういうのがなくなるの。なんか人間が持つ機能にこの CBD が直接バーって作用することで、うん、睡眠の質とかその落ち込みとかそういうのがなくなったりとか。いやー、素晴らしい。そう、そうなの。CBD 最近めっちゃ流行ってんだよ。そうなんだ、うん、K にはめっちゃありがたい。 K 結構寝つき悪いんですよ。寝つきめっちゃ悪いよね、うん、でも最近良くなってんの、これのおかげなのかもね。ね、うん、ちなみにこれがってことは、これはそのままのオイルってこと？そう、CBD オイル。いや、これがこうなってるんだ。あ、そう入れ方どうなんだかよくわかんないけど、でもこういうオイル形式でこう飲む方法もあるんだけど、うんうんうん、それこそ子供とか、うんうん、なんていうの、あんまりちょっと薬とか飲むのが苦手な人とかでも、こうグミだとすごい食べやすいし、うんうん、しかもこれちょっと今食べてほしいんだけど、うん、あ、グミからでいいんだ。もうデザート気分で。ああ、食べ終わったとき、おお、すごい色、ぶどう系かな。ね、これオレンジかな。うん、いただきます。うまっ。おいしい。普通にうまいんだけど、うん、あのね、これ気をつけないと本当に1ボトル1人で食べれちゃう。余裕でいける。余裕で食べれる。市販のグミ出るな。うん、どこのメーカーなの、これ。国はこれイギリスの。あ、イギリスなんだ。へえ。でもアメリカのこんな感じのあるんだ。
あるある。うん、あ、美味しい。めっちゃうまい。うん、なんかしっかり甘みが強いのもなんか海外のものって感じがする。うん、なんかイギリスもアメリカもやっぱりお菓子の感覚ちょっと似てるんだけど、うんうん、だからアメリカのグミとかも本当思い出す感じ。ちょっとねちょっとしててしっかり甘みがあるんだけど、でもこれね甘み強すぎないし、うん、食べやすい。食べやすいし、めっちゃ美味しい。これ食べるだけでさ、睡眠の質上がるって考えたらなんかいいね。素晴らしいよね。素晴らしいね。本当に私これ好き。うん、美味しい。美味しい。なんかもう普通にお菓子として好き。これお菓子として食べたいよね。うん、もう全然パクパクいける。うん、パクパクいける。なんか一個ってこう自分を制限しないと。逆にね。逆にって思うくらい。で、マルチビタミン。これがマルチビタミン。うんうん、で、マルチビタミンのカプセルなんですけど、うんうんうん、こんな感じでーす、うんうん、おおこんな感じでーす。おむすびじゃねえか。おむすびいこう。じゃあ、佐々木さん、なんか、うん、私結構こういうの飲むのでっかいよね、かなりね。そう、大きめの飲むの苦手だったんですけど、うん、最近ちょっと攻略方法を見つけてしまって、口に入れるでしょう、うん、え、下向いた、下向くの、飲みやすいの。そう、ね、いわゆる錠剤は結構重いから、うん、沈んじゃうから上向いた方がこうやって飲みやすいんだけど、うんうん、カプセルは浮くから下向いて浮かせて喉にふって奥に入れる。そうなんだ。私結構こういう大きめの錠剤すごい飲むの苦手なんだけど、これやってからめっちゃ飲みやすくなった。じゃあ逆にさ、俺上向いてるんだから飲めないの。飲めなくはないけど、もともとその苦手な人は飲みにくい。なるほどね。お兄さんはあんまり苦手意識、いつも通り。いや、私はめっちゃ変わる。私はめっちゃ変わる。まあここが狭い人とかねいるからさ、結構なんか喉詰まったりしやすい、女性とかね、よくってなりやすいし、こういうの飲みにくいって人多いから。で、特にこう朝とか飲もうと思った時に結構飲みにくいので、よかったら皆さん試してみて、試してみてください。じゃあ最後としていきましょうか。オイル、これどうやってやる。オイル、うん、オイルなんですけど、うん、なんか下の下？下の下ってなんかやだね。下の下みたいな感じ。ちょっとさ、言いそういうつもりじゃなかったんだけど、ギャグみたいになっちゃった。ベロのね。そう、ベロの下に入れて、1分間待つんだって、温めるんだって。あそこで放置するんだ。そう。へぇ。それで飲み込む。うんうんうん、効果が出るって書いてある。これも CBD ね。そう、これがもういわゆる CBD。ダイレクトに取れると。そう。で、3から5って書いてある。こんな感じかな。うんうんうん、いうので、困んなきゃいけない。舌を動かさなければいいかな。でもこれ味しないんですよ。そうなんだ。で、結構私オリーブオイル飲む、うんうん、健康のために飲む人とか結構意外と多いんですけど、うんうん、私もそれ飲んだことあるんだけど、やっぱ口の中ちょっとベトベト感が残るっていうか、うん、すごいなんかうわ油って感じになるんだけど、うん、これならない。全然嫌な感じしない。味もしないし、うん、若干油みたいな感じだけど、全然気にならないね、うん、で、あ、なんかね、若干香りはするけど全然強くない。あ、本当だ。あ、飲んじゃった、1分経ったからまあ私も喋ってたら飲んじゃったよね、うん、でも、うん、そう、全然なんていうの、飲みにくくないし。なるほどね。最近コソコソやってたのはこの辺なんだね。そう、もうよく、うん、いいな、このグミ一人で食ってたんか。美味しかった。うん、だいぶ減ってるもんね、だから。いや、美味しかった。本当に、もうなんか、普通にこのグミ、美味しい。美味しいよね。なんか、本当に。で、これも続けるの大変じゃないし、うん、めっちゃ簡単でできてるだけ。結構、続けるの苦手な人なんですよ。で、これも、こういう錠剤飲むのとかも結構苦手なんだけど、うんうん、ちょっとハックを見つけたんで。見つけましたね。これなら続けられるし、うん、あのバランス取れるし、私たちも忙しくなるとあんまりご飯なんかね、栄養を語ったりとか、そう、それこそ夕飯これみたいな感じになっちゃうじゃん ね、うん、そういう時にはこういうので補っていくと素晴らしいじゃないですかね。なのでこう本当海外の食生活とかでは一般的なサプリとかなんですけど、日本だとまあ飲んでる人も聞いたことあるけど、うん、あんまりね。そうだね、なんか食事でカバーできちゃうからっていうのも多いんだろうけど、うん、まあでも結果的に若干偏っちゃうよね、忙しい人とか特にね。あとさ、やっぱり好きなものいっぱい食べちゃうじゃない、うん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 、だからそういうもうなんかね、子供の頃からとかでもそういうサプリ飲むのに
なぜだろう、ね、そう抵抗がない方がね、うん、今後なんか飲まなきゃいけない時とかも、ね、うん、飲みやすくなったりとかするし、しかもさ、この CBD がさすごい食べやすいから、このグミのやつとかもめっちゃおすすめだわね。なんか普通にうちらこのグミ気に入って気に入っちゃった今ので、普通にグミ好き、美味しい美味しい。というわけ で今回はクーポンコードがありますので概要欄から見てください。クーポンコードは K& ズーカツです。ぜひぜひ試してみてください、うん、これ本当おすすめ、普通におすすめ、うん、これいいよね、もう普通に良い、うん、というわけで今回以上です。